司会を務めます NHT アナウンサーの桶谷美香です。よろしくお願いします。ありがとうございます。はい、もう早速盛り上がってますけれども、ただいまからこちらのステージではアイドルスペシャルライブを開催いたします。本日のステージではコーテシー、NGT48、STU48 の3組の皆さんにご登場いただきます。その前にいくつか皆様にお願いがございます。関係者以外のビデオ、カメラ、携帯電話などによる撮影、録音は進行の妨げになりますので、ご遠慮くださいますようお願いいたします。はい、ありがとうございます。そして携帯電話は電源をお切りになるかマナーモードに設定いただきますようお願いいたします。また前のお客様を押すなど周りのお客様のご迷惑になる行為はおやめください。そして着席されている皆様は席をお立ちにならないようお願いいたします。はい、また気温も高くなっております。水分をこまめに取るなど熱中症対策もお願いします。そして立ち止まっての観覧は禁止となっております。店の前での観覧はお店の営業の妨げになりますのでご注意ください。以上を守って十分にお楽しみください。はい、それではここで第一部コーテシーのプロフィールをご紹介いたします。コーテシーはネギッコが所属する EH クリエイターズとリューティストが所属するリュートアーティストファームによる合同会社、ドローアップのアイドルオーディションドローアップオーディション2022によって結成され、2022年8月にデビューした新潟発の5人組アイドルグループです。現在までに4枚のオリジナルシングルをリリースしていて、毎月定期ワンマンライブを行うほか、各種イベント、メディアに出演し活躍されています。先日1周年を迎えた新潟注目の新生アイドルグループです。それではお待たせいたしました、アイドルスペシャルライブ第1部コーテシーの皆さんです。どうぞ。
シャバダバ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 月曜の朝が来てまたシャーペンタダームのマイライフ方針心文法も大体全部暗記してみたけどマイラーマイデイ本当の心やりたいことどこ探しても答えなんてないならオーマイメンスリングスリングス好きなものを大好きだと歌え叫べオーマイメンスマイリングスマイリングどんな時も笑顔を見せてそれがいいファンとスリングスリングス好きな人に大好きだと歌え届けオーマイメンスシャイニングシャイニングすぐメロディー声の限りついてくマイファイトシャバダバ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 ここなんの階段僕らは右へ左へそれぞれの道を僕たたく My dream, my dears 大切な場所会いたい人自分の力で答えを見つけるの Oh my way, singing, singing 歌いたすぎる皆さんこんにちは。私たちせーのコーティシーです。はい、コーティシーのリーダー17歳若菜です。はい、コーティシーのレミ15歳です。はい、コーティシーのユイ12歳です。マリンです。13歳です。はい、ミヤです。14歳です。
よろしくお願いします。よろしくお願いします。最初に聴いていただいた曲は愛してって言ってみたりしちゃって、そしてファイソンという曲を聴いていただきました。本日は NST 祭り2023コーテシーのステージにお集まりいただきありがとうございます。ありがとうございます。去年に引き続きまた NST 祭りさんに出演させていただいてすごく嬉しいです。それではここで私たちコーテシーのことを知らない方もたくさんいると思うので、私たちコーテシーの説明もしたいと思います。私たちコーテシーはネギッコさんとリュイティストさんのそれぞれの事務所が合同で行ったドローアップオーディションで選ばれたメンバー全員が新潟生まれ新潟育ちの5人組アイドルグループです。ぜひ覚えていただけたら嬉しいです。はい、ということで前回 NST 祭りさんに出演させていただいた時の思い出だったり、そして今日の意気込みを聞きたいと思います。お願いします。はい、去年はパフォーマンスをするので必死だったんですけど、今年も出演させていただけることになったので、歌だったりダンスの成長した姿を皆さんに楽しんでいただけたら嬉しいです。はい、はい、あと、はい、あとその風もねあるんですけど、そうだね、少しね、まだ暑いので、暑いね、皆さん、ですね、体調気をつけながら私たちのライブに楽しんでいただけたら嬉しいです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、去年出演させていただいた時は、うん、私たちまだデビューしてから1ヶ月も経っていなかったんですよね。はい、それで今年はもう1年経って、はいはい、それで2年目の初のバンダイステージが NST 祭りさんっていうことですっごく嬉しいんですけど、はい、私たちみんなで皆さんのことを笑顔にできるように一生懸命全力でパフォーマンスさせていただきたいと思います。よろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、私たちは今すごく緊張してるんですけど、楽しみながら精一杯頑張りたいと思います。それでは次の曲に行きたいと思います。聴いてください。私晴れ空夢色。瞳に眩しい風、暗い街を駆けてく、シャイ、もう少し
ございます。ありがとうございます。私、晴空夢色と心の扉を聴いていただきました。あ、すいませんでした。はい、私たちコーティシーは毎月10日、20日、30日にオフィシャル YouTube チャンネルで動画を更新しています。はい、そして毎月2回を目標に、古町のライブスタジオでショーケースライブショー、ユートユートオレンジスタジアムさんの方で、私たちコーティシーの定期ライブを行っています。次回は9月30日になっていますので、ぜひチェックをよろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、それではここで私たちコーティシーのステージもあと少しになってきたということで、ここで今日の感想をお願いします。はい、私はこんなにね、たくさんの方に私たちのことを見てもらえてすごい嬉しいなって思います。今日ちなみになんですけど、今日初めて私たちのライブ見たよって方いらっしゃいますか？おお、ありがとうございます。ありがとうございます。たくさんいるね、たくさん、たくさん、ありがとうございます。嬉しいね。嬉しい、うん、たくさんね、なんかいろんな食べ物があって、そうだね、はい、たくさんブースもあるからね、うん、楽しいよ、ね、楽しい、はい、食べたいね、いっぱい、だね、食べたいね、食べたい、終わった後食べたい ね、食べたい、いっぱいあるから食べようね、うん、皆さんもぜひたくさん食べてください。すごい元気いっぱいだね、元気すごい楽しい。はい、お願いします。はい、はい、私も本当最初もう超ドキドキで、そうだね、そうステージに立ってちょっぴり間違えちゃったところもあったんですけど、うん、まあなんだろう、皆さんすごい温かくて、うん、もうやってる私たちもめっちゃ楽しかったよね、うん、楽しかったね、そう、なんかすごくない？声がなんていうの、そうなんです、うん、皆さんもう多分声出しが OK だから、うん、たくさん声をね出していただいてすごく楽しいですね、うん、そうだね、すごい楽しくパフォーマンスさせていただいているので、うん、あともう少しで私たちのライブ終わりとなってしまうんですけど、ちょっと最後まで始まったばっかり最後まで楽しんでいただければなと思います。はい、ありがとうございます。はい、去年とは違って今年は声ありということで、すごく盛り上がって、そうだ、ね、とても楽しいです。ありがとうございます。ね、ま、もう少しで終わっちゃうんですけど、まだまだ楽しんでいただけたら嬉しいです。よろしくお願いします。はい、去年出させていただいた時に、ゆいちゃんが、うん、ハンバーガーを食べて、そう、食べてたね、食べてた、うん、今年こそは絶対に食べたいです。食べたい、はい、うん、そうだね、ハンバーガーね、はい、たくさんあったもんね、はい、うん、ハンバーガーは NST さんの本社の方に売ってるそうなので、うん、ぜひ皆さんも買ってみてください。はい、メンバーのみんなも言ってくれたんですけど、私は小さい頃から毎年のように遊びに来ていたこの NST 祭りさんに出演させていただいて、そしてこんなにも大きなステージで、そしてこんなにも多くの方にパフォーマンスを見ていただけてすごく嬉しいです。本当に今日はありがとうございました。ありがとうございました。はい、それでは最後に2曲歌わせていただきたいと思うのですが、1曲目に歌わせていただくセブンティーンという曲は9月27日に、リリースされる私たちコーティシーの新曲となっています。こちらのセブンティーンなんですけど、曲のダンスの途中に
セブンティーンポーズっていうポーズがあるんですけど、これ2パターンあってすごく簡単なので真似していただけたらなと思うのですけど、じゃあ今からレクチャーします。はい皆さんぜひ一緒にやってください。はい、ありがとうございます。まず右手は小指を立てていただいて、はい、そうです、ありがとうございます。そして左手は L を作っていただいて、それを逆にします。 T、 そうですね、皆さん合ってますよ。はい、こちらこのセブンティーン、これが1個目です。そして2つ目なんですけど、次はあの腕を使います。あの右手をまっすぐにしていただいて、そして左手はあの蛇のような、なんだろう、邪剣ポーズのようにしてはい、この7を作っていただいて、こちらのセブンティーンポーズとなります。この2つすごく簡単なので、あの曲中に一緒にあの真似して踊っていただけたら嬉しいです。うん、あとあれだよね、外で、はい、あの披露するのは初めてだよね。こちらのセブンティーンは外で、うん、あの披露するのが初めてで、初めてということで、うん、皆さん盛り上がっていきましょう。ありがとうございます。それでは早速聴いていただきたいと思うのですけど、準備はいいですか。はいはいはい、はいはい、それでは聴いてください。セブンティーン。Thank you.
しょう。また塞いじゃう日が来たら、今日の場面思い出すでしょう。忘れないもん、また以来久しぶりに、ガバガバガバスバ、いっぱい笑った、あっちあっち話あっち、みんながいてくれてよかったな。スプラッシュ、会いたいな会いたいな、もっともっとピンカピンカしたい、会いたいな会いたいな、描きたいそういう君で、会いたいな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 、とびっきりとびっきりの自分にいつか出会いたい。ゴありがとうございました。皆さん、今一度コーテシーの皆さんに大きな拍手をお願いいたします。ありがとうございました。はい、では続いて第2部 NGT48 STU48 のステージですが、改めていくつかお願い事がございます。関係者以外のビデオ、カメラ、携帯電話による撮影、録音は進行の妨げになりますので、ご遠慮くださいますようお願いいたします。また携帯電話は電源をお切りになるか、マナーモードと設定をお願いいたします。また前のお客様を押すなど、周りのお客様のご迷惑になる行為はおやめください。そして着席されている方は席を立たないようお願いいたします。そして立ち止まっての観覧は禁止となっております。特に3階通路でのお店の前での観覧は営業の妨げになります。ご注意ください。それではお待たせいたしました。 NGT48 のプロフィールをご紹介いたします。今回は個性豊かな23名のメンバーが新潟を学び、その魅力や素晴らしさを全国に発信していくことを目標に活動している NGT48。 本日は佐藤海里さん、藤崎美優さん、大塚七海さん、小越遥さん、川越沙耶さん、真下佳穂さん、新井リリノさん、北村優派さん、木本優奈さん、水津夏樹さん、杉本萌さん、鈴木リリカさんの12人が来てくれました。はい。
はい、そしてですね、瀬戸内を拠点に活動するアイドルグループ STU48 が NST 祭りに初登場となります。はい、本日はですね、今村美月さん、甲斐ココアさん、尾崎セリカさん、小島愛子さん、高尾さやかさん、リッセン桃香さんの6人が来てくれました。はい、それではアイドルスペシャルライブ第2部、 NGT48 そして STU48 の皆さんです。どうぞ。NGT48! Woo! Alpha Party! A line like you've never seen before! Alright! Here we go! Everyone lives in Yata! These ladies are coming down to perform for you! Yeah.
と地音楽がきっと助けてくれる。ピンチになっても失敗するな。君が好きな僕らのとちおんが3曲続けて聴いていただきましたが、皆さん盛り上がってますか？ありがとうございます。それでは早速ですが、私たちの自己紹介を一人ずつさせてください。それではみゆみゆからどうぞ。はい、 NGT48 キャプテンの地崎みゆです。はい、マッシーことマシモカホです。はい、スイスイことスイズナツキです。はい、リーノンこと新井リルノです。はい、ユーハこと北村ユーハです。はい、ナナミンこと大塚ナナミです。はい、ハルルンこと小越遥です。はい、サーヤンこと川越サーヤです。はい、佐藤かえりです。はい、元ユナこと木本ユナです。もっちゃんこと杉本萌です。はい、リリカ様こと鈴木リリカです。はい、本日は以上の12名でお送りさせていただきます。それでは次の曲の準備を早速していきましょう。続いての楽曲は、NGT とここ新潟総踊りさんとのコラボソングにもなった楽曲を披露させていただきます。それでは聴いてください。ローラ、リレリローラ、ローラ、リレリローラ、ローラ、リレリローラ。
続く提灯の明かりはあの頃と何も変わってないのに僕が歩いた玉砂利の道感触が違う気がする。大人になってしまった僕らは夜店のどこでもなんだって買えるけどワクワクしなくなった。500円玉1枚握りしめた時戻った。あの頃は時間さえ忘れるほど楽しくて不夜城だった。あれから東京へ出て行って僕らは何少年ではなくなった3曲続けて聴いていただきました。ありがとうございます。ありがとうございます。さあ私たちのステージも中盤に差し掛かりましたが、さあや今日ステージ立ってみてどうですか？いやそうですね、もう1曲目から皆さんの盛り上がりがすごすぎて、うん、ありがとうございます皆さん。ありがとうございます。そうなのでね、私たちも負けられないぞという思いでねここまでやってきたんですけれども、今日はファンの皆さんだけじゃなくて NGT48 を初めて見たよって方ももしかしたらたくさんいらっしゃるのかなと思うので、名前だけでも覚えて帰ってくださったら嬉しいです。よろしくお願いします。この後もすごいなんか逆になっちゃったねこの後もこの後もよろしくお願いします。差し込んだ感じで、はい、そしてカホは先ほど午前中、はい、中継もしてましたがどうでしたか？はい、そうです。中継でお邪魔させていただきましたマシモカホですけれども、そうですね、あの本当にここのバンダイシティだけではなくて下の出店もたくさん盛り上がっていて、その中でね NGT48 としてこうやって関われてすごく嬉しいですね。本当バンダイシティ50周年おめでとうございます。おめでとうございます。はい、というわけでここでですねある方々が来てくださっているのでちょっとご紹介したいと思います。来ます、せーの、 STU48 さん。わー、はーい、すごいたくさん、すごい、ようこそ新潟へ。お邪魔します。お邪魔します。
それでは STU48 さん自己紹介をお願いします。はい、はい、私からいきます。 STU48 の愛子寺こと小島愛子です。よろしくお願いします。はい、愛子寺。はい、サイヤンこと高尾沙耶香です。はい、みちゅこと今村美月です。はい、カイココアです。ココアって呼んでください。はい、ももちゃんことリセももかです。はい、パセリことおさきセリカです。パセリ。本日はこの6名で瀬戸内から遊びに来ました。よろしくお願いします。よろしくお願いします。ありがとうございます。ありがとうございます。ようこそ。ようこそ。皆さんは今日新潟に来てくださったんですか？そうです、ね。広島から東京に行って、東京から新潟に 6時間かかって、遠いところから来てくださいます。もう足がパンパンかもしれないです。あ、そうですか。マッサージ、マッサージします。マッサージします。はい、はい、皆さんはこう新潟に来てみて、こう新潟のイメージってどんなイメージありますか？新潟といえばもう、でもいろいろありますよね。新潟は日本海側のお魚で、すごくご飯が美味しいイメージ。 ありがとうございます。ありがとうございます。まさにその通りなので、ぜひ新潟に来てくださったからには、新潟の美味しいものたくさん食べていってください。はい、食べたいです。ありがとうございます。食べます。はい、というわけで、じゃあここからは STU48 の皆さんにお任せしたいと思います。頑張ってください。はい、それでは私たち ST48 の楽曲を披露させていただきたいと思います。はい、私たちこの曲に全力を捧げますので、皆さんも答えてくれたら嬉しいです。はい、それでは聴いてください。息をする心。
ちょっとチケットがね、ありがとうございます、はい、ありがたいことにちょっと、はい、完売しておりまして、うん、そうなんです、はい、でもね、でも配信があるんですよ、はい、ありますので皆さん ね、配信の方でそうそういただいて、各地を回らせていただいていて、うん、あのね、各48グループのある聖地を巡礼させていただいてるんですけど、はい、いつもね、その会場で、NMB さんだったり AKB さんだったりの楽曲をやらせていただいてるので、でいや、まだ分からんけどね明日まだ何するか、いや、分からんよね、まあと残すは2箇所だけど2箇所だけどここで変えちゃう NGT さんの曲もおやっちゃいますよ、やらせていただきますのでね、ぜひあのね、配信で見ていただけると嬉しいです、よろしくお願いします、お願いします。それでは STU48 以上で、はい、そうなんですよ、びっくりびっくりです、私たちも悲しいですよ、本当にもっとやりたいんですけれども、はい、まだね、 NCT さんのステージもありますので、はいはい、この後ね、ちょっとまた出させていただくかもしれませんし、はい、楽しみにしていてください。以上 STU48 でした、ありがとうございました、ありがとうございました。イエーイ、イエーイ、イエーイ、はい、というわけで STU48 さんでした、ありがとうございました、ありがとうございました。いや、本当にすごい素敵な曲だったね、聴き入っちゃって、まさか新潟で弾けるとは思わなかったね、本当に、ちょっと明日のライブ行きたいんだけど、行きたくなっちゃったね、皆さんもコール完璧で、いや、わかる、プロの技、本当に、ね、完璧でした、ね、なかなか私たちも STU48 さんとこうしてご一緒させていただくことはなかなかなかったので、うん、これを機会にね、 NGT48 のファンの皆さんには STU48 さんのことを好きになっていただいて、そして STU48
NGT48 さんのファンの皆さんにはぜひ NGT48 のことも好きになっていただけたらと思います。お願いします。よろしくお願いします。お願いします。さあそれでは続いての曲に行きたいと思います。みんなーみんなー、はい、はい、早い楽しい時間はあっという間だ。続いての楽曲が最後になりますが、皆さんまだまだ声出せますよね。ありがとうございます。それでは聞いてください。マックス時315号ありがとうございます。はい、
というわけで最後の曲は NGT48 と STU48 さんで披露させていただきました。以上 NGT48 と STU48 でした。ありがとうございました。お時間までごゆっくりお楽しみください。本日の